春風ツアーです。今回はチェンストホーバーにあります安名倉修道院をご紹介します。ポーランドはヨーロッパのほぼ中央からやや東寄り、この赤い六角形で囲んだ場所にあります。そしてチェンストホーバーは、ポーランドの中では割と南側の町ですね。ここをまっすぐ南に降りたところにクラクフという、比較的有名な観光の町があります。そして中央東寄りに寄っている赤い丸は首都ワルシャワです。今回ご紹介するのはチェンストホーバーにあります安名倉修道院です。安名倉というのは光の丘という意味です。この修道院は1382年にハンガリーからの司教団によって建てられました。この修道院には奇跡を起こしたとされる黒い聖母、もしくは黒いマドンナと呼ばれるイコン、聖画ですね、肘に絵画の画という字を書きますけれども、聖画があり、巡礼の人たちが後を絶えません。こちらが一番外からの門、いわゆる三門、キリスト教で三門というかどうか分かりませんけど、いわゆる三門と呼ばれる門ですね。それからこちらは修道院から上の方から入り口エントランスの方を見ているところです。今回は聖地チェンストホーバーにあります安名倉僧院をご紹介いたしました。多分ポーランドで一番の大聖地です。